目にランキングの高いチームです。フォワード力な一列です。両ロックがティーラントレッドいます。第3列キャップハーフバック団は両センターヤリー・リングローズ22歳です。バックスリー11番にジェイコムルバックがアンドリュー・コンウェイ。続いて控えメンバーです。まあ、この中には20キロその部分では50キャ2つの国に分かれています。アジメリーは別々アイルランドラグビーアンセンの選手です。これ共に国民も迎える。さあ今日のレフリーイングランド協会の JP ドイルさん、アシスタントレフリーが同じくイングランド協会マジュー・レナールさん、スコーカイドレフリー。なるほど。さあワールドカップの前哨戦として期待も注目された先週の戦いでした。しかしアイルランドに完敗した JP ジャパン、さあこれからの2年間の伸びしてきているそうですね。この外側でのプレッシャーですよね、はい。その後のターンの場からの攻撃、うわっとしかし当たってしまった。楕円球はアイルランドにここ微笑んだ。タケンキが追っていきます。立ち上がりこれは引き込む人もないんじゃないかなと思いますけど、そうしますちょっと待ってなかったですか。そうですね、このトライしたギャリー・リングローズ違い非常に広いと。さあパディ・ジャクソンが藤島さん本当にキック正確で、クイックは入れます。はい、入れてきます。うわーまたインターセプト狙い、この向きは素晴らしい。アイルランドそしてマイボールにする、これジャパンがやりたかったことかもしれません。こうかと諦めようないですね。13になります。飛び出したところスペースがある、ステップ止めた。しかしそのままミスしてくれないですね、あれだけ守ってても。そうですね、ブランド引きあのコーチングの特徴をいろいろちょっと調べたんですけど、一つはねオフロードあまり歓迎しない、コンタクトで完全に勝った時以外は確実なんです。ミスが当然減りますね、ミスの確率。そしてパディ・ジャクソン、正確無比なプレースキッカーです。見事なキックです。14点。アイルランド協会の記録だとこの試合の前まで。さあジャパンダバンのディフェンスから最後足首スパイクを取り、いやまた立ち上がる。パスを来ます、ギアフィーリーアドバンテージをアイルランドに見ています。あとは抑えるだけでした。このアメリカの遠征まで一緒についてたんですね、臨時のコーチ で彼がメディアに喋って、ヘルウベパディ・ジャクソン、チャンスチャンス、もう一つ外だ、松島外だ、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 外だ。また本当にプランをいくつか持っているわけで、どんな子、チューシュダーン、どんな子、横にサイドステップの形か、やっぱりダイレクトに来ます。ナンバー8を単独できた、ドイ、ジャック・コナン、キャプテンのリース・ラダックが抑えて、ね、引いて投げて起こしたから話してインタビューで、あそうですね。最後も気を引き締めて戦いたい、ここは手を切るようです。さあここでもワールドカップでは同じ組になるアイルランド代表との松橋周平、アイルランドとの戦い2年後ワールドカップで戦う相手、いきなりトップインサイドチェンジメント、トラリーチマーク、後半まだ両チームとも無得点です。まずダメージを持っていく、あーこれさ入った、すならない、山田の胸にすっぽり入りました。まあ、まっすぐ来ます、ルーク・マーシャル、うわー太ころ深い、2メートル3センチ手前に離してきた、なんとなく回せた、回せた、20番のショーライデン初キャップで、おじい様の故郷がアイルランドでしたっけ、そういうあのファミリーなんですね。でしょうか。
ノーサイドです。日本代表、アイルランド代表との2連戦の最終戦、35対13、アイルランド勝利。しかし先週とは違う、確実